どうもだな。どうもです。どうもジョンです。ということで、はい、今回ですけども、はい、おい、木下優香さんが食べた熱量全部出したら何ルールになるのか。ついにあのエネルギー問題に、いやそうだよ、ついにね、この企画ではさすがに出てきませんよ。正直ね、僕調べてきたんですけど、木下優香さんって今まで公開されてる動画1600本近くあるんですよ。えぐいね。1600本近くあるんですよ。えぐいな。ということで、まあ、僕ら4人はね、もう奴隷のように働くという前日のカロリー計算機ってことですか。いやそういうことですね。そういうことです。で、まず、あ、で最終的にどうしたいかって言ったら、はい、あの松岡修造がテラジュールやったこと覚えてます？はいはいはい、記憶に新しい、記憶に新しいよ。あれを僕は上回ってるんじゃないかと思ってるんですよ。ここまで切っ取ったら、テラジュールまで行ってるんじゃないかって思うんですよ。まあ、これはやっぱ大食いの、まあ、やっぱ YouTuber の大食いといったら木下優香さんやから、確かに、はい、正直、じゃそれでも一回、今回ちゃんと許可取ってますんで、お許可や、やっと我々ついに許可取るようになってます。というわけでやっていきたいと思います。というわけでメキパターンズバルウィズ燃えろカロリー。まあこの企画なんですけど、はい、木下優香さん、なんとね、サムネイルに僕らのことを思ったか知らないですけど、カロリー書いてくれてるんですよ。それそれそうそうそう、この最新の動画見てるか分かんないけど、ちょっと信じてるやん。あの3500キロカロリーとか書いてくれてるんですよ。残念なお知らせがあるんですけど、はい、全部サムネイルある程度見てきたんですけど、はい、3年前ぐらいからね、ライン書き出したんですよ。逆に3年前やってたやん。2、3年前ぐらいからちゃんとじゃあ、じゃんけんで負けたやつが一番誰一番誰で、このそのフィーリング、フィーリング、いやいや、さあ、2人でやってもらおう。これ5000か2人とか、数の問題じゃなくて、いや、だから、いや、それはこの人ドーナツ食べてるみたいな、ドーナツ1個って何キロカロリー、平均調べてもらって数をかけるのがクソだるい作業が待ってる。ああ、そうですね。牛丼やったら、牛丼1人前を何キロカロリーかやって、大体10人分で。あ、どうぞどうぞどうぞ。調査開始。やっていきたいと思います。僕どこですか？あなたは、つまり一旦1年前って書いてるとこまで遡ってもらっていい？1年前って書いてある動画を全て集計するというか、一旦それを集計してもらって終わったらいい、教えて。サムネこれめっちゃわかりやすいもんな。でもな、サムネは待てよ、これだけたまに6131キロカロリーって絶妙な。だから信じていい、このコントロールシビアすぎ。信じていいんだから結局。だって1度くらいまでやってて、すごいなこれ。すげえ、3年前からちょろちょろ書き始めてる。もう7014キロカロリーとか。お、ほんまほんま。あ、この辺り気づいたんや、いつかで、あの鼻おでんがんがやりよるって。この辺り。なるほどね。気づいたんや、予知部と。だってもうこの辺全部書いてある。これラスクって1枚何キロカロリー。出方マジで事件なことやってますね。マジで事件なことやってますね。あ、これ回しですね。ラスク1枚カロリーって調べて、あ、28ねってなって、28この人何枚食ったのって見てるから俺。関先生マイクラ来た、マイクラ来たらちょっと嬉しいもの。なんならなんでお休みお休みみたいな。いや食ってるかもしれません。でもまあ正直大まかに分かればいいっていう話にもなってこへん。マジでそれ言い出してますか。もうもう言い出してますね。マジじゃないですか。5200足すことのどっかで定数やったらマジ悲惨ですけど、これどんまにそうやろ。ほんまそうやろ。ほんまにそう。だからマイナスと思うから10個やったらなんかメモにメモるみたいなやったほうがいい。確かに。うわっ、やりよった。ご飯食ってる。サムネハンバーグしかないのに。やりよりました。やりよった。このご飯何キロ汁なんやろ。もうご飯ってさ、1キロで何キロカロリー。780。ご飯が 180g ぐらいで360キロカロリーとか。うわ、ケーキ20人前とか絶望やねんけど。あー、もうライブ、もうライブは固定で2万っていう。ライブさ、今から一度だけ入る。いや、そんな食いませんけどね。ハーゲン、この人さ、もうエンゲルケースエグいことなってんじゃん。エンゲルケースエグいことなってるやろ、この人。 0.9 とかじゃないですか。あげる、何これ、ディープドライドアイスボール。ダウンの持ち場行って、はい、集中してから1時間後すり合わせるっていう。はい、どうもこんにちは。木下優香さんの熱量を求めるというアルバイトに応募した、今回やらせていただける花野と申します。よろしくお願いします。はい、というわけで、早速ね、バイトの方やっていきましょう。ね、ディープフライドライスボール。ここでですね、おにぎり、カロリー。お、179キロで出ます。129キロのものを揚げるから、揚げることによる効果は、揚げることでカロリーが倍に増えるっていうことにすると、まあ、300ぐらいか。まああと、まあ、言いつつなんですけど、まあ、正直1年前グループはなかなかぬるいですね、多分。ぬるいぬるいですね。
まあなんと1年前は基本的に、まあ、実況と韓国料理以外はなんかキロカロリー書いてありまして、なおかつ最近ライブやってるかな、まあ、ライブはよくないですね、ほんま今らしき文化すってなんかって続きましてカップヌードル。このカップヌードルを調べたところ先ほど足しました。で来た美肌ドリンク、これこういうの楽なんですよね。4キロ20人前みたいな、お好み焼き1、お好み焼きの 100g あたりのやつを調べてかける40する状態、これ楽なんですけど、こういうのがきついですよ。一升ってちゃう単位やめてってなるんですよね。なりません？一升みたいなちゃう単位やめてみたいな、全部グラムに SI 単位系でやってほしい、ほんまに。でこれ時間見るんですよ。2分23秒ってことはこれ1個しか食ってないっていう風な仮定ですね。わかります？これを何個か食った可能性あるじゃないですか。でも2分23秒なんですよこの動画ってことは、食ってないという仮定です。マジエグいよなこの企画、ごめんほんま知らんかった。なんかスパイラルですよねこれの、ちょっとね、なんか何回も同じところ繰り返してるんじゃないか説みたいな。すん、なんでしょうか、やるぞ、もう無理っす。おいすん、なんなんすかねこれ。おいすん、すんやるぞ、アメリカ料理は6000キロカロリーでしょう。あまりにもいまわしい、いまわしいっすね、もう発狂する。頭がおかしくないよ、カロリーのカロリーカロリーを頭に支配されてしまう。この光景やばいよね、どう考えてもやばいよね。と思うじゃないですか。いや、まだラスボスがいるんだろ、もうね。え、すんが、お前が一番最新のやつやったね。はい、僕が最新の、ここ最近の1年で、1年前から2年前、まあ、1年前って書いてるやつやりました。1年前から2年前、2年前から3年前、俺は3年前から4年前をやったと。はい、ただ、ね、そういうことだ。あと1個申し訳ない、4年目から5年目前も実は80本ぐらいあるんだ。マジか。在庫処分できてなかったということで、マジかよ、4つを残り4人で足します。すげえな、ちょっと休んでいいっすね。いや、俺そんな仕事量やってきたのか。食べてない、食べてない、終わったー、終わったー、終わったー、悪夢の計測終わりー、やりきりました、今回は粘った、やっだー、いやー、やりましたね。いやー、ま、こんな1日がかりの企画久しぶりじゃないですか。マジでやりました。ついに木下ゆかさんの5年間分のね、現在公開されている動画すべてのカロリーの集計が終了いたしました。疲れましたけど、おお、おお、来たよー、ということで発表の時が来たー、俺たちの頑張りが見てるかー、ゆかー。じゃあ4点にかけてジュールに直しました。さあ、来い、スン選手、お願いします。てめえのままギガ人松岡、木下ゆかさんの動画で出た総重量発表お願いします。お願いします。総重量ドゥルルルルルルドゥン 43.4 ギガ重でございます。ギガ重でギガ、ギガオーダーやばいよ、ギガオーダー、まあまあ、ギガオーダーはやばい、でもリアルの人間のギガオーダーはやばい、やばい、マジでやばいと思う、ガチでやばい。成人男性が、まあ、1日2500と考えると4136人ですか。おおおお、
おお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 おいや、松岡修造さんもリアル世界初出場で間違いない、すいません。はい、というわけでまた一人ね、また一人、まあ、偉大なる人物が我らの熱量ブックに記録されてるそういうことなんですよ、本当に、はい、ということで今後もね、日本熱量学会お願いします。はい、はい、まあ、会場電話したけど、それまあ、僕んちで僕んちでプロデューサー買っとくんで来たい人はぜひ来てください。はい、というわけで、木下優子さんありがとうございました。ありがとうございました。